サインゲームスのジェット風船準備は OK ですか。リースタンドを果たすというジェット風船の準備整ってますでしょうか。この後ティーナのダンスボールサイン、そしてスペシャルゲストが登場。そのスペシャルゲストの合図カウントダウンでサインゲームスのジェット風船を飛ばしますか、飛ばされますか。さあ、それでは皆さん準備の方法どうやら OK ということで、この時間膨らましてもらっても全然 OK ですよ。それでは迎えますか、迎えられますか。大きな拍手をよろしく、サガンティーナ。のためにサブストサボにところに計算なきもできんって言うと裏ワン時じゃなかったやつそうなんはい皆さんはい